よいしょ。うわー、よいしょ。ずいぶん来ない間にだいぶ草が生い茂ってるな。なんかの足跡あるけど熊じゃないな、大きさ的に。人は入ってないみたいだからいけるかな。いないかな。お、来た。いきなりやったー。いや、超ちっちゃいぞ。そうでもないか。よいしょ。あ、やべ。よし、やったー。ちょっと待ってね。イワナちゃん、なんかちょっと目がおかしいんだよね。あー、冷てえ。夏じゃないみたい今日。おっしゃ。よし。やばい、今のは超面白い。でっけえ。危ね。今のは追っかけてるのが見えたからすごい面白かった。見えイワナだったね。でかい、しかもサイズが。今のは岩の影からスーッと出てきて追っかけてきたのが分かったから、まあ、特にアクションはしてないけど、でかい。しかも、うわ、ちょっと待ってなんか寄生虫ついてたんだけど今。何、ハリガネムシ的なやつついてたんだけど怖っ、キモ。ああ、はい、言い方。まあ22、3ってとこかな。ありがとう。いただきます。しんどいなこれ。やっと着いた。きっつ。はあ、
やるだけやってみっかな。よいしょ。はあ、よっしゃ。よいしょ。ロケーション的にはこんな感じです。暑いわ。さっきまで曇ってたのに。いただきます。うまっ。ごちそうさまでした。帰ろうか。忘れ物なしと。